気がつくとその幸運のスイッチだったりとか感謝のスイッチが入ることによってますます自分が感謝で満たされる波動に変わっていきます。ヒラリングチャンネル感謝してます。皆さんに幸せをお届けするハッピーアーティストヒラリです。はい、今日はですね、今までですね運気を上げる方法ワン、ツー、スリー、フォーと上げてきたんですけれども、今日は最後の5つ目の運気を上げる方法をお伝えしていきたいと思います。では行ってみましょう。はい、こちらの運気を上げる方法ですね、1個目はいい言葉を話す、2つ目いいところに行く、3つ目誰と行くかで、4つ目見た目を変えるとお伝えしてきました。この動画ですね、週に1回の更新になっているので4回やったのでだいたい1ヶ月ぐらい経ったのかなと思うんですけれども、1回目から2、3、4と見ていただいた方はお試しいただけましたでしょうか。1ヶ月繰り返してやっているときっと今がすごく変わっているんじゃないかなと私は思っています。でもしね、初めてこの動画をご覧になった方はぜひ遡って見ていただけるとよりこの動画の5回目が深まっていくと思いますので、ぜひ楽しんでご覧いただけたらと思います。でですね、運気を上げる方法ラストの5回目は、感謝をするです。感謝をする、もちろん皆様、日々ね感謝して過ごされてるとは思うんですけれども、その感謝の波動が、ますますこう運気をね上げていってくれますので、よりその感謝をするっていうことを深める方法についてお伝えしていきます。感謝をすることっていうと皆様は、何をね思い浮かべますか？そのね思い浮かんだことがあなたのテーマだと思いますので、まずそのことに、感謝をしていただけるとよりね今のあなたの魂が喜んでますます、運気が上がっていく道につながると思いますので、自分のねインスピレーションをまずは大切にして、ね、感謝をするっていうことが、自分の中に湧いてきたものに対して、感謝をするという作業から始めていきましょう。でですね、感謝をするっていうことなんですけど、例えばご先祖様に感謝するとか、職場のね、方に感謝するとか、ご家族の方に感謝するとか、みんなね出てくるテーマが違うと思うので、そのことにまずは感謝してみると今がますます変わってくると思います。今が変わるっていうことは波動が変わっていくっていうことなので、感謝をする波動がこう溢れてくるので、また感謝したくなるような出来事とか、感謝したくなるようなことがやってきたりとか、自分がねもうそもそも感謝の波動に包まれちゃってるので、感謝することがたくさんやってきたりとかする流れになってしまいます。それは素敵なことなので、これを実践していきたいと思います。で、感謝って言われてもちょっとねなんか思いつかないなっていう方かもいるかもしれないんですけど、例えばですね分かりやすくお話しすると、朝起きます。で、起きておはようって起きてお日様を見てみるとかで太陽を浴びてみる。そうするといつもねそこにあるお日様なんだけれども、あえて朝起きて太陽に感謝することによって、あ、生かされているんだなと感じやすくなると思いますし、朝のね流れとして朝を起きます。で、ご飯を食べます。着替えます。歯を磨きます。で、行きます。お仕事とかね、学校に行きますっていうルーティーンってあると思うんですけど、そのルーティーン一つ一つに、例えば感謝をしてみる。どうやってするのって言ったら、朝起きます。お日様に感謝。今日も元気に起きられたことに感謝。で、ご飯を食べます。命をいただいてることに感謝。で、着替えます。で、着れる洋服があることに感謝。学校に行きます。お仕事に行きます。乗れる車があることに感謝。学校を歩いていける自分の体に感謝。
そういう感じで日々のルーティーンって忙しくね、ああ朝起きます、ご飯食べます、着替えます、あっち行きますってなりがちだと思うんですけれども、あえてちょっとできそうな時にこれをやってみると日々が感謝で溢れていることに気がつきます。で、気がつくとその幸運のスイッチだったりとか感謝のスイッチが入ることによってますます自分が感謝で満たされる波動に変わっていきます。なので朝のルーティーンだったらそういうことをやってみるとか、夜のルーティーンでもいいんですけど、帰ってきてご飯作る、着替える、脱ぐ、テレビつける、ピーね、でお風呂入る、寝る、それもいいんですけど、帰ってきました、帰ってこれる家があることに感謝、ね、ご飯を食べれる命があることに感謝、お風呂に入る、お水が出ることに感謝、ね、寝る時もあったかい布団で寝られることに感謝っていう風にちょっと1日だけでもねやってみると、感謝がすごく溢れて今まで忙しく通り過ぎてた1日がとても豊かな1日に変わります。これはやってみると多分あなたがすごく感じることがあると思うので、ぜひねこれを機会に感謝やってみるとすごく今があなたの今が変わりますので、ぜひやってみていただけると嬉しいなと思います。感謝のワークとか感謝のお話はまた、改めて動画でお話ししていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録まだの方はチャンネル登録していただいて、ワークだったりとか新しいお話、楽しみにお待ちいただけるとありがたいです。見ていただいてるあなたがいることが励みになります。いつもありがとうございます。私もあなたの人生がますます豊かでハッピーになっていきますように全力で応援しています。今日もあなたの一日がハッピーな一日になります。ではご視聴ありがとうございました。感謝いたします。ではまたお会いしましょう。